T'mo' be'? Dwi'n mynd i cychwyn 43 seconds cynt. Iawn. Un arall fel 'da? Ia. Dyma'r diwedd. Hwn fydd yr rhan ola i playthrough yma. Ma' 'na rei pobl wedi galw hwn y playthrough least watch playthrough Emrys Hobo erioed. Live. Absolutely fucking neb wedi bod fewn i chatrooms fi. Let's have a look. Dwi wedi chwarae hwn am 30 hours 24, iawn. Dos cyfres o 9 diwrnod, 8 diwrnod. A ges i un... A dwi wedi gael fucking neb live i watchad hwn, efo fi. Dim un person yn dweud, helo. Mae gen i fi bot sy'n stopio bots rwan. Mae Fossbot yn y chat yn... So, os mae yna... Dwi'n hyd wedi cael y pobl yn gwerthu overlays a shit i fi. Cos mae Fossbot yn blocio nhw. Dwi'n hyd wedi cael pobl yn dod i fewn efo what language is this? Are you making it up? Dwi'n hyd wedi cael hynna. Dwi'n literally cael fucking neb gwaetha fi. Ti'n neud fi hanner ystod edrych yn neud streams yn Saesneg? I ain't gonna lie. Dwi literally yn streamio cos dwi'n byw ben yn hyn a dwi eisiau siarad efo rhywun a dwi'n streamio as a fucking neb eisiau siarad efo fi. So, anyway, rant allan o ffordd. Welcome to my place. Na, fydd hwn ddim mor hir ar lleill gobeithio. Da ni'n literally ar y bit lle na, bod dim ti angen neud cyn i chdi mynd ymlaen am yma. Dwi'n mam goffan y Devil's Pirate ar stream just because mae'n slog. Mae Magma character fi mor overpowered. So ddylai fi fflio to hwn. So, let's get to it. Let's get to it. Let's finish this bad boy. A dyn, ar diwedd na i siarad am profiad fi fo'r gêm, os joio fo, ddim joio fo. Dyma yn restr gyfres, etc, etc. Dwi wedi mynd am y Luffy cosplay. If there's no longer to room for him in the game world, if anything is complete, now's your chance. Yep. Moshi. こちらネレ島の沖合 X ポイントです。連中はやはり洞窟内からの積み出しを準備中。多分艦長を持って動き出します。なるほど。なのにあなたのお父さんからは何の報告もないの？ナオミ。ちゃんと敬意を忘れるなって伝えた？父は世間知らずなもので申し訳ありません。クイーン。分かった。でも安心して。お父さんと弟に手は出さない。あなたの家族だもん。ありがとうございます。ご恩は一生忘れません。その他の連中はどうなるかな。五郎丸のクルーにヤクザ、ハク、みんな殺される前にちゃんと降伏してくれるといいけど、うちのサメたちは生き絵が好きだから。死体だと Just cruise liner, doe nou. Net een cruise liner. クイーンが動いたぞ。部下の大半を乗せてる。こんなことは初めてだな。目的地は当然ネレ島だろう。準備いいな、ロドリゲス。ああ、連絡助かる。ザ
財宝は必ず守りきる。クイーン側は機関と護衛艦合わせて9隻。五郎丸だけじゃ勝負にもならん。だがおかげで備えはできてる。きっと真島やヤクザたちもあんたに感謝するよ。ネレ島の総力を結集するし、十分賞賛はある。ありがとう。それはよかった。礼なんていらねえよ、ロドリゲス。礼を言わなきゃいけねえのはこっちだ。真島、クイーン・ミシェルが艦隊を連れてこっちに向かってる。お宝の匂いを嗅ぎつけられた。なんやと？それってまずいことだよね。まあな。だが実は前からレイモンドと予期してた状況だ。策もある。あ？なんやそれ？ボートの遊撃隊を隠してた。今迎撃ポイントに向かわせてる。機動力でクイーンの艦隊を撹乱し、五郎丸を援護する。一番でかいクイーンの機関を沈められるのは五郎丸の砲撃だけだからな。策の中にはあんたらも感情に入ってる。気に入らんの。なんだよ。お前とレイモンド、俺らの知らんとこでなんや勝手に絵描いてたっちゅうわけか。気に入ろうがいるまいが、今クイーンを止めたきゃ他に手はない。最後に笑うのが誰かはこの戦いで決まる。せやな。あんたが降りるなら別に止めん。その代わり五郎丸は置いてってもらう。本気で言うとるんやないな。時間がないからさっさとこっちの腹を見せた。実際あんたら抜きじゃお宝はクイーンに取られる。Queen drogar det ju alltid. 頼むよ真島。やろ。やろうども、クイーン・ミシェルのお出ましや。返り討ちにするで。俺らのお宝や。誰にも取らせんな。おっしゃ。Säger sig. 五郎丸、こっちの動きに気がついたみたいね。早速挨拶を。Oh my god. なるほど。案外考えてるんだ。なら力でねじ伏せて。Visst, det var machine guns. 行くで。五郎丸突撃や。Du är en S-klassig gidder. 船長頑張って。
Yes! Just cool ship there. Oh shit.最後だけ来てお宝横取りっちゅうな。さすがにはしたないんとちゃうか。それがレディーのやることかいな。私にそんな口聞いて長生きした男はいない。 Oeh, maar klein is een gewerkt. あいつはここで始末して絶対に差し違えてでもね。 Oeh, maar klein is zo'n gewerkt. See nobody met. クイーンはボートで脱出を火が回りきる前に。お先に失礼するわ、キャプテンマジマ。地獄に追いき。お前らも大変やの。俺らに勝たな逃げ場もないで。追い詰められて待ったなしや。同情するで。まあそれでも容赦せん。 Come on, let's go. Let's go. Pumped up. My god.「なるほど。さすがノアのお友達。思ってたよりずっと強いんだ。 Shut up. まだおったんかな、おみ。これからどないする？
あんたの役目はクイーンに逃がす時間稼ぎ。もう目的は果たしたんやろ。おいナオミ、怪我ないか？どこか痛いところは？姉ちゃん降参してくれるでしょ。もうそっちの仲間はみんな倒したよ。私さ、ノアはともかくパパにやれやれって顔されるの絶対嫌なんだよね。え？だから降参だけはしたくないの。それなら尻尾巻いて逃げる方がずっとマシ。ナオミ、年頃の娘は難しいのう、ジェイソン。ねえ、まったくだよ。もしもし、私。あなたバカなの？クイーンに決まってるでしょ。迎えをよこしなさい。もうすぐマットランティスに入る。もういいから早く押し。Mae Raymond. Raymond o wedi cymryd drosodd ddo. 見ればわかるでしょ。ではお気の毒ですが、あなたはマッドランティスに入港する資格をなくされています。先ほど我々も町の大砲10門を全て海賊王レイモンドの指揮下に入りました。あなたがこれ以上ここにとどまれば不審船として砲撃します。何ちょっと待ちなさい。あなた何を言ってるの？早々に立ち去るのがいいでしょう。少し猶予があるのはあなたへのせめてもの敬意です。バカな。Raymond Law. レイモンだ。あなた自分が何してるか分かってるの？もちろんだ、ミシェル。今のこの状況は全部俺が根回ししてきた結果だからな。どういうこと？種明かしすると、ネレ島に財宝があるって情報はあんたが自分の力で手にした。おー。俺があんたの耳へ入るよう少しずつ小出しにしてきたんだ。まさか自分がいいように誘導されてたなんて、まあ気づかないよな。はあ？結果あんたは自分の主力部隊をネレ島に連れ出し、ヤクザやハクと潰し合った。俺としちゃあんたの勢力半減で上出来だったんだが、壊滅したんだって散々だったな。レイモンド、お前。まあとにかくあんたが手薄のまま留守にしてくれたおかげでマッドランティスを落とすのは造作もなかったよ。呆れた。あなた、私のバックに誰がいるか忘れた？世界中の裏社会を牛耳る老人たちはみんな私を娘のように愛してる。彼らは若造の勝手で序列が乱されることを許さない。だからあなたには血の制裁が加えられる。 You will ring the bell. What? 世界中のどこへ逃げても必ずね。そうなんだよ。確かにその件は厄介だった。で、金で解決することにした。彼らには10億ドルの財宝があると知らせたよ。それを黙って独り占めしようとしたあんたに老人たちは随分不信感を持った。あなたまさかエスペランサを全部あいつらに差し出す気なの？マッドランティスの支配権および彼らのファミリーに入る権利。Ooh, Slay. ある
Slay. 血筋や運だけでいい椅子に座っている人間にその価値はわからないよな。力の使い方も Okay, one good twist. 俺ならこのマッドランティスをもっといい場所にできる。絶対に火が差し込むことのない裏取引の聖域、核にウイルス兵器、奴隷、 Oh, whoa. 為替操作、何でも自由に取引できる社交の場だ。 What? あれからのブライスはそんな場所を目指してここを作った。海賊ごっこの掛け試合も確かに楽しいが、もっと裕福な客層をターゲットにできる。結果として俺は世界を動かす一角になるよ。スラムの片隅で何も持たずに生まれた俺がだ。腕一つでどこまでいけるか。こいつはお宝見つける以上のロマンじゃねえか。マッドランティスの保安部隊が言ってたろ。さっさと出ていかないと不審船とみなすって。レイモンド、嘘でしょ。私はずっとあなたを弟のように可愛がって。そうか。じゃあこれがその例だ。姉上。Oh my god. Hey, with a gold, let's give me no more. 潮が引いてるうちに全部積み出すんだ。ああ、またクイーンが体勢立て直して戻ってくるかもしれん。だいぶ痛い目見せたとは思うがな。レイモンドからは何も言うてこんのか。そうだな。あいつはクイーンが来ると警告してくれて、それっきりだ。せっかくお宝見つけたのに気が休まらねえな。周りが泥棒だらけに感じる。結局はまたどっかよそに隠すことになったりして。ナルハヤでタッカーが金に変えてくれるけど、確かにそれまでは気を抜けない。出ないのか。誰からだよ。レイモンド・ローだ。何を言ってくる気だろうな。 Sick on that, man. ああ、こちらロドリゲス。そうだ、今宝を積み出してる。分かってる。少なくとも俺や白の取り分についてはあんたの販売ルートに任せる。最初の取り決め通りにな。ただ真島たちの分についてはあんたが自分で交渉してくれ。ああ、近くにいる。みんなと話したいそうだ。スピーカーフォンになってる。ようレイモンド。なんやねん、今取り組み中や。そうなんだろうが、あんたにもジェイソンにも一大事だぞ。今俺の部下たちでリッチ島を封鎖した。そこの酒場で可愛い娘を見つけたそうだよ。モアナ・リッチ。いい名前だな。お前何を。かわいそうにずいぶん怖がった顔をしてる。見たいだろ。今写真を送ってやろう。なんだこれ。モアナ。目的は。言わなくても分かりそうなもんだが、エスペランサのお宝に決まってる。全部渡してもらおう。さもなきゃモアナを殺して島も焼き払う。シンプルで分かりやすいな。クイーンの留守で急に強気やな。えらい派手に動くやんか。
あの女なら死んだよ。マッドランティスの大砲でコッパ微塵に吹っ飛ばした。なんやと？だから今財宝を取り合っているのは俺とお前らだけ。そして切り札を握っているのは俺の方だ。理解できたか？俺にはせいぜい下手に出といた方がいい。モアナを返してくれよ。いいとも、もちろんだ。そっちが宝を積み出し次第マッドランティスでモアナと引き換える。できれば急いだ方がいいな。無事ってのは命がありゃいいってもんじゃないだろう。お前ゲスが。話は以上だ。 Well played. そうそう、ロドリゲスに連 Well 絡を言っ played. といてくれ。こっちはもう二度とあいつの電話を取る気はないんでな。ここにいる。会いに来いクソ野郎。使い捨ての駒として十分役目を果たしてくれた。 No. 苦労だったな。冗談じゃねえぞ。おい、ふざけんなよ。モアナが誰だろうが、俺らには赤の他人で、お宝は絶対に渡せねえ。まだ何も言うとらんやろ。だったらお宝はタッカーに渡して取り決め通りに分けましょう。今すぐに。ただしジェイソンとノアにはおとなしくしてもらう。二人の意見は聞かなくたってわかる。もう一言も口を切るな。そいつ Oh, I can stop your Majima. My Sajima. だろうな。 Ah, Majima, man. だったら力ずくで黙らせる。余計なことしとる暇はないんや。相談の余地もある。俺らはモアナを見殺しには。だから知らねえっつってんだ。おめでてえこと言ってんじゃねえ。10億ドルだぞ。そんだけありゃ何でも手に入る。どんな相手だって言いなりにできる。女の子一人見殺しにしてまで欲しいもんってなんや。そうまでしてやりたいことってなんや。金はそこまで万能やない。いくらあってもたかが金や。兄弟の言う通りや。千垣、頭冷やせや。目覚まさんかい。たかが金ってなんだよ。そんな風に言えんのはあんたらバカだからで。まず金のない苦しみってのを知らねえ。極道で男売ってきた俺らがよ、組追われて以来どんだけ惨めに地べたを張ってきたと思う。なあ、なんとか言えよこれ。さあの都合がええことに俺は記憶なくしとるもんでな。ふざけ。島野の狂犬真島五郎が聞いてあげれるわ。昔はそうじゃなかった。欲しいもんあったら首は引きちぎってでも噛みつき奪う。それを邪魔しようもんならこっちがどんな目に遭うかわからねえ。あんたはそういう極道だった。悪の花だよ。そんなんだからみんな憧れたんじゃねえか。悪っちゅうのは法やらルールに歯向かって自分の強さを誇示したがる。極道はそれを男を売るって言葉にするんや。ああ、そうだよ。けどな、そこにも最後の一線がある。たかが金のために女子供犠牲にすんのは悪でも極道でもない。畜生言うんや。お前はそこ踏み外す瀬戸際におる。分かっとるな。目そらさんでよう見てみ。お前はどうすんだロドリゲス。そっちだってモアナは赤の他人だろ。
そのために10億ドル棒に触れんのか。真島の言う一線を越えた先ってのは誰のことも信用できない世界だ。そこでは誰か一人が最後に笑うかもしれんが、他の人間はみんな死ぬ。俺はそこまでバカな選択はしない。やばい、やんでは。何よりレイモンドにコケにされたままじゃ収まらないんだよ。一周回って振り出しに戻ったな。財宝は俺らとタッカーとで山分けにする。おかげで目減りしてた取り分が増えたよ。悪い人だったんだね、志垣は。黙ってろ。命まで取る気はねえんだ。モアナ姉ちゃんを助ける気はないんでしょ。それって殺すのと一緒だからね。おい、こいつらは根っからの悪やない。けど誰かがどついてやらんと目が覚めんのや。なあ、志垣。気安く呼ぶんじゃねえ。もう黙ってろや、真面目。Maar papa moet u bij de mallen. Zo good for the game. Oh my god. What the hell? Oh my god. Ugh. Oh my god. I'm down veel met de gepijnen. You were the game, maar het is me echt weird. Je wil helemaal niet. Seriously. Step back.違う。俺はノアを人質に取ろうとしただけで、いや殺すつもりは。やかましい。引っ込んどれ。父ちゃん、父ちゃん、大丈夫だよね。ねえ。ジェイソン。あら、今抜いたら血止まらんようになる。このままボートに移すで。手貸してくれや兄弟。
おう。惜しかったよな。何が？竜の心臓さ。ここに不老不死の薬がありゃ、こんな傷きっとどうってことなかった。死なずに済んだのに。アホ、何言うとるんや。しっかりせえ。いいんだマジマ。俺はさ、お前が現れるまで Det er Mario, kost je fucking... Du investerer amser og ressourcer til det. In the Pirates game. 先に逃げるだけ。ノアのことも狭い島に縛り付けてよ。それをあんたが連れ出して救ってくれた。お前は死ぬ。俺が死なせん。船長命令。 Mae'r gêm yma yn reit dda am lladd bobl o ddim lladd 分か bobl. っとるえ。ちゃんと助けてお前と合わせたる。父ちゃん、俺ノア、ごめんな。ここに乗せるんや。大丈夫やでノア。お前の父ちゃんは絶対俺らが助けたる。 Yeah, bydd o'n hollol fyw. よし、いいぞ、出せ。フルスロットル。 Mae'r bit o'r gêm yn weird. Dim yn fod i dragio gymaint o hyn. 俺のせいだ。俺が島の外に行きたいなんて言ったから。父ちゃんは行くなって言ったのに。 Pan mae hogym yn creu, dwi wedi colli highly invested crew member yn Pirate Ship minigame fi. 姉ちゃんだって。子供が夢見て何が悪い。お前は夢に向かって前に進んだ。それの何が悪いんや。何もせんと諦めるのが正解やったなんて。そんな世界は俺が許さん。お前の憧れてた世界がそんなつまらんもんなわけあるかい。 Pwy mae'n trash, just dos. くそ。せやから大丈夫やんのは。父ちゃんは助かる。絶対に死んだりせん。あいつは血の気が多かったから少し抜いた方がええくらいなんや。本当に死なない？なあ、ジェイソンには俺の兄弟がついとる。それにモアナには俺がいる。 絶対に助けたるわ。約束する。男の約束や。船長。 Just kick some ass. 志垣。背に腹は変えられんもんでな。人手がいる。死の子の言わんで協力してもらうで。いやっちゅんならもう一遍相手したる。 あんたにやられたくねえからじゃねえけど Ddwy waith ti 'di fucking ffwcio fi drosodd. 俺にやらせてください。 Ddwy waith ti 'di ffwcio fi drosodd. 子供が泣くのを見続けるのはだからやらせてください。 Ti gyd i wedi'ch fucking tune wan, do? O, fi kick a shit allan o chi. 何から始めりゃいいですか。やることは簡単や。お宝運んでジェイソンもモアナも助ける。
が来てよかったと思える世界を俺ら大人が見せたるんや。はい。ようこそマッドランティスへ、キャプテンマジマ。お宝も見える。お前がボートを動かしてるのか？おうよ。そっちの出方によっちゃお宝ごと船吹っ飛ばそう思ってな。へへ、そん時は知ってるで。モアナはお前にとっちゃ赤の他人だろうに見上げたもんだ。あの子を五郎丸で回収したらお宝はこのボートごと全部明け渡す。くだらん真似せんでもお互い目的は果たせる。Aa, nu är det direkt Island. そのようだ。もうモアナはそっちに向かわせてる。姉ちゃん、よかった。もう大丈夫。ノア、お父さんは？冴島とタッカーが病院に運んでくれてる。お腹をナイフで刺されたんだ。おそんな。面かじいっぱい。マジマは置き去りにするの？船長本人の命令なんだ。絶対に後で助けに行く。でも今は五郎丸が安全なとこまで離れたら爆弾は捨てる。それまではおとなしゅう辛抱せえ。お預け。ああ、その後たっぷり可愛がってやるよ。覚悟しとけ。よう、キそれャプテンマジマ。かっこいいじゃないか。女の子のために自分を犠牲にして。観客がいれば拍手喝采だが、ここは日が差さない場所でね。人知れずきっちり痛い目だけ見て捨てられることになる。そしたらこれはイタチの最後っぺっちゅうやつやね。なるほど。やはりピークを過ぎた戦士だな。もっと若い頃だったらいい勝負になってたかもしれん。No! Pam ddech chi literally cael beth chi isio?
サメだといかにも海賊って感じでかっこいいからな。 Oh, vad är det någon kickar shit så nu? 残りのやつもえぐっといてやろう。お状況の悪い。落ち着けや。ワンちゃん。遅かったやないか。お前ら。ここは私の庭だからね。ああ、そんなに痛めつけちゃって。Så Sancho ska pirates att. Konna boroのお前みんないつぶりや。せやろ。おかげで腹渡煮えくり返ってる。たっぷりきっちりやり返させてもらおう。やれるんか。当たり前やんか。この時をご褒美を思ってずっと待っとった。復讐の味は時間かけてじっくり待つほどうまなるんや。よう言うた。それからこれも忘れもんや。船長。絶対っすな。私はレイモンドのせいでパパがやられたと聞いてる。クイーン。Hade ddim kallit allt snabbt jag. Och den hatar Yakuza. だからあいつをぶちのめすまでは同じ船に乗りま Ja, den klart. Den är inte där. 歓迎するで。まずは前菜からやな。 Okay, we really fast them. Ah, it's stick cover out so I come in and cool. The middle of in a minute. The middle of in a minute. Look how beaten up Management outfit. で、お二人さんは何がどうなってていくんだや？俺らとやりおうた後、クイーンの船飛び降りたナオミの行き先がタッカーの洞窟やった。俺がタッカーと一緒にジェイソン担ぎ込んだ先も同じとこや。ナオミはそこで腹刺された父親を見て、俺らと敵が同じやと知った。そうか。ジェイソンはどないなった？ Det är en rimligt radet snabbt, va? De blir nu, va? 今タッカーが付き添ってくれとる。まあ折り合いの悪い父だけど死にかけたって言われちゃうと許せないわけ。それに弟も妹も怖い思いさせられたでしょ。私としてはコントローに借りを返してやりたい。あんたたちがその助けになるって言うんだったら助けさせてあげる。Hem die door in de prijs in die wat. ナオミがおらんかったら俺はまだお前を探しとったろう。秘密の入り口。 Oh, nou, wie het hier? Pirates King en die wat, ja. Dat is wat game en tegen. 今ここにおる。それでもよう持ちこたえたで兄弟。
当たり前や。俺は死ぬわけにいかんからの。俺が死んだらなあ、また自分のせいや言うやろ。外の世界見たい言うたことを後悔する。そんな風に思わせてたまるかい。真島、死なないでくれてありがとう。弟に代わって礼を言う。ああ、じゃあ反撃の作戦があるの。ついてきて。あなたなら休みなんてなくても大丈夫でしょ。その人使いならさ、嫌いやないで。兄弟、あ？いつまで白切るつもりや。あ？お前、志垣に長々と極道云々の説教垂れとったな。いや、stiga on oldu. それにジェイソンが刺された時は、俺にこう言うたんやで。手貸してくれや、兄弟って。そうやったか？記憶戻ったんやな。やっぱりお前はごまかせんかったか。そらそうやね。いつからや？たまに頭ん中記憶の火花がチリチリ Squid けどまあ全部に一本筋が通ったんはあのでかいイカとやりおうた時や。で、いつまで記憶ないふりする気やった？さあの俺にもわからん。だ全部思い出した言うたらもうノアとの冒険が終わってまう。あの子が俺見る目も変わるかもしれん。そんな気がして言いそびれとったんや。たく、代わりにそれ言い出す身にもなれや。そんな役回りやで、ほんま。悪かったの。まだ日本帰る前に蹴りつけなあかんことがある。こんな状況や命がけになるやろ。お前にとってはノアもよそも知らん子や。それでも付き合うてくれるか兄弟。お前やから言えるんやで、こんな頼み。ちょっと、いつまで私を一人にするの？すぐついてくると思ってたのに全然来ないじゃん。すまんかったな。今行くとこやったんや。せやろ兄弟。お前は俺が俺の何もできんからな。ほんまにな。その通りや。昔っからずっとこんなんや。俺の兄弟は。はいはい、急いで。ほら行くよ、真島。大きにな、兄弟。よっしゃ、みんなで暴れだろ。なあ。いい？この先を Yn Yakuza 4 'di splitio ni 4. Sa'n siarad un chwarter a mae amdan perthynas un. Mae'n 港を awesome. 狙う中央の大砲。それを制圧するの。一番警戒されてるところだからすぐ警備が来るだろうけど、私たちなら平気でしょ。さあ、それじゃ行く。Oh my god. See it through him.やかましいわ。すごい怪力。
هذا شوي فيلم.ずっとこんなもんや。分かった分かった。What? Yes, such a... Oh my god. Oh. Okay. Fuck. Seriously, Matt. What? How about you throw in one of those? さあ、いい？あの大砲を乗っ取ってもらえる？やり方は？なるべく目立つように派手な感じで。それが合図になるから。ようわからんけどまあ俺らにお任せってことでええんやね。そういうこと。よっしゃ。お前ら覚悟せえ。これでええんやろ。次はどうなる？制圧完了の信号弾を打ち上げる。
みんな来てたんか。ナオミの手引きや。これでマッドランティスの大砲は全部抑えた。そうだから当然次の一手はヤオ、次はどうするんだキャプテン。全速前進。目標 Tinder? トランティス保安部隊。 Sen barod. えらい結局売っとるやないかあいつら。ええ今頃レイモンドも慌ててるんじゃない？今が攻め時だよマジマ。あいつはクイーンの城。前にあなたも言った謁見の間にこもってる。船長大変だったね。俺心配したよ。もう大丈夫や。レイモンドにはきっちりこの借り返してる。ジェイソンの分もな。さすが。 Kunne ha blitt en faktus. 向こうもきっともうお待ちかね。すぐにでも決着。その前に決戦の準支度済んだら声をかけてね。了解。 Man kan inte röra rören. Oh my god, inte. Weird. Get your ass ready. 暇つぶしにもならんわ。 Pretty sure the thing I did on the Macau needing bit one. Hey, not bad. Well, what you Come on in. Come on in. No, get a little pizza. What? I could get some good use out of this. Get your ass. Oh, cut! 時間食うても Hmm. Hello, like, the caviar, please. いただきます。 Now this I need. Roger. それとももう全部 Yes, let's end this thing. 準備完了や。オッケー。それじゃあ行きましょう。悪いけどノアとゴローはここまで。分かってるって。俺がいるとみんな敵を本気でボコボコにしづらいもんね。子供の教育に悪いからとか言って。お前には俺らよりジェイソンを心配してほしいんや。こっちは任しとけ。レイモンドにきっちり落とし前つけて。うん。やっつけて船長。よっしゃ、ほな行こうか。もう誰にも俺らは止められへんで。Get
船長、ここは俺らが。船長はレイモンド言わせたってください。ああ、よう言うた。頼んだで。こっちへ早く。Ian. Som får en helm. Oh my god.
Ja, det var bara rätt.マジマゴロやってくれたな。アクシミに飾りつけたな。エスペランサの財宝もこんなんじゃ浮かばるわ。ロマンのかけらもある。ああ、こいつは上の門に上納することになってるもんでよ。その前にじっくり味わっておきたかったんだ。いつか必ず自分のところへ取り戻すがな。だほ、全部俺らのもんや、このお宝は。返してもらおう。そんな欲をかくからお前はここで死ぬことになるんだ。後でじっくり Samuel Joe. What's going 拷 down? 問部屋で奇跡的に拾った命、その場で逃げりゃよかったんだ。俺だってそれで済ましてやったろう。 Swam away, yeah. Them swam away. もちろんこれだけやってくれたペナルティは Unholy. 簡単には殺さねえ。たっぷり苦しめてやるよ。仲間も殺すのはもちろん、ノアにモアナ、それにナオミ、ジェイソンの子供たちが死ぬのもその目に焼き付けてもらおう。 そんな先のことばっか言うてるから足元救われるんやで。お前はなんで戻ってきたんだマジマ。やっぱり財宝目当ての金欲しさか。俺はお宝を追ってきたんちゃう。お前を追っかけてここに来たんや。なんでだよ。お前にそんな悪いことしたか。モアナだって無事に返してやった。 お宝の争奪戦だ。みんな多かれ少なかれズルもする。俺だけじゃない。お前らから財宝を横取りしようとしたクイーンは俺が代わりに始末してやったんだ。お前だって周りを出し抜こうとこそこそやってたろ。ジェイソンもそう。みんな50歩100歩のワルだ。最後に勝ったのが俺ってだけでな。そこや。ああ、 自分の汗もかかんと周り操ってぶっけさせて汚い真似したやつが最後に笑う。俺はそんなくだらんもんをノアに見せたくないんや。 Come on. なんだと。何年も外に憧れ続けたあの子がめちゃめちゃ期待して初めて見る世界なんやで。その真ん中でお前なんぞがいやらしく笑うてんの許せるわけないわ。 自分だけいい格好してるつもりか。同類だろうが。あの子がおるな。俺は死んどった。そんなんが目キラキラさせて俺に広い世界がどんなにええもんか期待してくるんやで。そこに少しでも近づけてやるが大人の責任っちゅうもんや。そうかよ。 そんなことのためにお前は戻ってきたわけか。どうかしてるぜ。お前なんかこの俺を邪魔しにこの身の程知らずのゴミクスが。身の程なんぞ知らんわ。そんなもんに縛られて子供に夢語れるかボケ。 こ
Kill. Oh, it's lunchable. What? Che schifft. Physics. Fucking jump. I don't know this. What the hell? Yes! To cover Faith Survival lots. To cover need 3 and 4. I got a more anodd yn diwedd. Mae'n lot haws dod hwnnw. 十分やろ。これ以上は弱いもんいじめになってまう。そんなノアの前で見せられへんからね。だったら俺をどうする？消えるや。こんだけダチにくれてるわ。Oh no. Oh my god. Bear, what the hell? What? Ripple.俺のせいちゃうよな。さすがマットランティスやの。The white whale, what a. Mae o'n lladd fod o, cos oedd o'n drwg. 今度こそ手に入れたんだな、俺たち。エスペランサの財宝を。
ああ、全員が命がけで手に入れた。ジェイソンはパパの具合はどうなの？今それを聞くのか。いい雰囲気に水を差したくないんだが。はあ？でもあなたさっき峠は越えたって。何？どうしたの？タッカー、どないなっとる？いや、こうなると思ってたから私は嫌だったんだ。文句は彼に言ってくれ。そんなお宝前にしたらよ、死人だって生き返っちまう。父ちゃん！お父さん！ What you gonna stop me, man? ほら、お前ははいはい。パパのそういう冗談笑えないからもうやめてくれる？まあでも笑わそうとしたんじゃないからな。バカ。不老不死の薬なくてもなんとかなったの。もうあんなおとぎ話は必要ない。いやでも竜の心臓、あれもちゃんと残ってたら高く売れたはずだよな。これだけの財宝でも全部売りさばいて金にするのは十分大仕事だよ。やはり私の取り分はもう少し増やした方がいいんじゃないかと思う。思うのは勝手や。このメンツの前で口に出した度胸も認める。けどそこまでにしとくんやな。ああ、まあそうだな。ではその代わりに少しだけ聞いてくれ。200年前に単を始め Ah, nu wacht het geen evil. 財宝はここに決着を見る。莫大な富が行方をくらましたことで多くが魅了され、時に惑い、時に血が流れた。マッドランティスの海賊たち、ネレ島の白やヤクザ、 Even me, a New York financer, New York. の金貸し、誰もが我先にと血眼になって財宝を探した。だから何か一つ歯車がずれていたら、ここにいる全員が命を落としていたかもしれない。だが最後のピースは唐突に現れ、おかげでこの通りのハッピーエンドになった。はるか遠くの島国から記憶を失い流れ着いた男と彼の命を救った少年、この二人が奔放に、そして力強く船を進め、敵対する者たちをも結びつけたんだ。キャプテン真島、ノア。くすぐったいの。ね、一体何が言いたいんや。最大の功労者は君らだ。私としては特に敬意を Oh, Maximilian Boyon. だから Hey, New York financer. Fucking Jeffrey Epstein, die Bäume. Fucking hell. もう了承済みだ。ほう。
Yeah, New York financier. Oh my god. That guy was a coincidence. 実は待ってますよ、その言葉。そん時は全員であんたを海に捨ててしまいだ。最後くらいアホなこと言わんでビシッと締めろよ、兄弟。せやったら財宝っちゅうのは追いかけるうちが花やからの。手に入れた後に残んのは退屈だけや。せやからそうなる前の一瞬を切り取って手に入れたんや。俺はそれで満足やっちゅうてな。 Han bara verkar draken. あれ、ちょ待ってください。それはそれとして取り分は他にちゃんともらったんやないんですか？相変わらずお前はアホやのう、南。そんな野暮な真似できるかい。俺を誰を求んねん。俺はてっきりその取り分を元手に真島建設を再結成するもんだと。今日の撮影費用もです。せやからこれからみんなで汗水垂らして稼ぐんやないか。お前らみたいに元極道たちと一緒に。Vad är bärsen? なんやお前らその反応。なんやおかしいんか。だってよ、真島さん、10億ドルのお宝があったんだろ。それなのに証拠は写真1枚って、ちょっと疑わしく聞こえちゃうっつうか。そんなもん俺の目見りゃほんまか嘘か分かるやろ。わかるわけねえし。ついさっきだ。親父は安らかに言ったよ。そうか。お悔やみを。この間財宝を見つけたって報告もできた。その日は体調が良くてな、ちゃんと俺の話も理解できてたはずだ。よかったじゃねえか。あんまり元気なもんで身の回りの片付けまでしてたよ。ずっと寝たきりだったのに船まで漕ぎ出して、家の周りにあった石ころなんかも海に捨てて片付けてた。日本にこんなことわざがあるよ。立つ鳥後を濁さずってな。もうすぐお迎えが来るって分かってたんだよ。ただその時ちょっとおかしなこと言ってた。親父は自分がエスペランサを埋めた海賊だった気がするってよ。でそのことを手記に書き残したはずだとか。なんだそれ。どっかで聞いたような話だよ。タッカーが記憶してたのも海賊の書いた手記だったもんな。タッカーの手記は200年前に書かれたもんだ。もしそれを書いたのが親父だったとしたら200歳を余裕で超えてるってことになる。じゃあタッカーの手記とはまた別のがまだ世界のどっかにあるのかね。もしくはやはりタッカーの手記を書いたのも親父で、実は200歳を超えてるのかも。もちろんそんなことは不老不死の薬でも飲んでなきゃありえんだな。え？いやまさか。もう今となっちゃ確かめようがない。意地の悪い親父だよ、まったく。ねえ、まだエスペランサの宝を調べてるの？
もう過去の栄光でしょ。そう言うなって。もうちょっと勝利に浸らせてくれや。Funny efo management can be dim. 不老不死の薬がどこに行ったか気になってるんだよな。そう多分エスペランサを埋めた海賊たちが持ち出したんだろうが、どこかで世に出てるかもって。ヒントになる言葉は竜の心臓です。確かタッカーがそう言ってたよな。手記にそう書いてあったって。実はそれと似たような意味合いのものが実際にあって、龍涎香って言うんです。龍涎香？中国では漢方薬として神経や心臓に効果があるそうです。もしかしてそれの効き目がめちゃくちゃ強いやつが不老不死の薬とされたのかも。どういうもんなんだ？中国の漢字を当てると竜のSalvia が固まった香りのいいもんって意味になります。その正体はマッコウクジラの腸にできる結石で、今市場では1個数百万ドル。数百万ドルだとしたら金貨よりも真っ先に持ち出されちまうか。ネレ島で見つからなかったわけだよ。見た目はこんなです。まあちょっと変わった石って感じか。そう、目が利かないと道に落ちてでも気がつきません。もし見つけりゃ一個で大金持ちなのにな。いやー夢があるねこりゃ。漢方薬ってことは煎じてお茶みたいに飲んだりするんですかね。不老不死はさすがにファンタジーすぎるけど、100歳200歳くらいまで長生きしたりして。長生きといやパレカナの前の競争。おお、ブライス。あいつも100歳超えてんのに化け物じみた若さだったらしいよ。じゃあどっかで竜の心臓を飲んでたかもしれませんね。どう言うたら信じるっちゅんや、アナホ。どこから信じてもらえないの？おおの。Section dilla newydd. 俺が記憶喪失やったんも疑わしいんやと。あとは巨大イカを倒したとことか。俺らあれで死にかけたのに？せやろ？あの子誰？真島さんを怖がらないなんて偉いな。いやですからあの子がノアなんです。本物や。あんたも人の話聞かねえっちゃの。親父は何も嘘言うとらんのや。じゃあ巨大イカも本当かよ。俺はハワイでマジでやりやったぜ。けどそんなでかいのがゴロゴロいるわけねえし。どうせ俺らの話に張り合ってホラ吹いてんだろ。そうなんちゃう。そっちこそホラないんか。そうですよ。俺だって見たんだから。本当だ。全然信じてくれてないんだ。うん。ねえ、証拠あったらよかったんやけどね。写真とか？うっかり取り損ねとった。あ、じゃああれは？俺船長に作ってあげたじゃん。ほら、やっつけたイカの足から牙取って、あ、そのネックレス。おお、せやった。あったでカズが。や見てみ。これが証拠や。So Villa, ma' nhw'n retconio'r gem ma, ie. As in, sa neb yn mynd i coelio fo, cos mae stori mor nuts. Ie, ond y diwedd yn ddim mor serious y diweddglos eraill. Ond yma? Ond hwnna'n ffain. Os o post scene. Fel yma mae'n y oes. Medyo ma. 大悟はもう先行っとるんか。
朝から言っとるみたいや。失礼があったらいかん言うてスーツまで着てな。あんなんで見舞いに来られたら病院も迷惑なんちゃうか。What the hell? かつては大組織を束ねたもん同士積もる話もあるんやろ。ま、俺らは気楽やけどな。極道の過去なんちゅう重いもん背負った桐生が病と戦い、あ、でも桐生だ。好き勝手生きてきたもんがピンピンしたまま還暦か。人間の寿命っちゅうのは不公平にできとるな。それで寿命があるからこそ踏み出せるもんもあるやろ。確かにな。Ooh, snakeskin black suit's not cool. ロドリゲスの親父さん、お前も覚えとるやろ。ずっと追ってきたお宝見つけて気持ちよ眠っとった。あれはあれでええ人生やったんちゃうか。長すぎるであれは。長すぎる人生ずっと歩き続けられん。人は終わりがあるから必死に夢を追えるんや。そして夢を追い続けないでええように追いていくんや。追いながら叶えられんかった夢に思いを馳せて、それを次の奴らに託す。それでええんや。それが人生や。ほう、格言やな。島野の狂犬も60過ぎて老犬になったんか。アホ抜かせ。夢を追いかけてハワイまで行ったやつが何言うとるんや。忘れたか。お前、志垣が初めてネレ島の話持ってきた時全然興味なかったな。ハワイ組んだりまで行ってお目付け役なんざごめんや言うて。せやったか。けどどこで調べたか、ハワイのどっかに不老不死のお宝があるらしい言うて騒ぎ出した。そっからお前が急にやる気になったんは。大悟も裏で笑っとったで。急に真島の兄さんが若返ったってな。だよのやつ生意気に。ええ大人が不老不死の宝なんぞ信じるわけがない。せやけどそれくらいアホな夢話がないと重い腰上げられへんからな。その後記憶なくして俺の顔も思い出されへんかったお前がお宝探しだけは続けとった。頭打ったくらいじゃお前の夢は消えんかったわけや。桐生一馬を諦めたくないっちゅう夢を。ま、夢は夢のままで。Ah, goh, met zijn life Kiryu though. 不老不死の薬見つからんで残念やったな。けどその薬をってのは夢を見れた。夢を目指して広い世界を足を踏み出せた。それで俺らの夢は次を生きる連中にそうやって託されるんやからね。せやったらまた次の夢でも探しに行こうか。俺ら暇やからな。ああ、人生これからが一番楽しいところや。きっとやつも次の夢考えとるはずや。時間はたっぷりある。ゆっくりハワイの話
してやろうかの。ああ。Oh my god, dan kan ik ook hier. Yes. Oké, maar die weet ik al een awesome.ほな、始めようか。半年前んとこから話すでな。Hwnna yn good in. To be continued. Dim am blynyddoedd ddo, cos mae'r tîm yma newi gyhoeddi gêm sy'n byd newi Yakuza. Yma, done. Nes i'n really enjoyo'r diweddgol yna. Nath a Yakuza fan. Oedd hwnna yn shit hot A-tier. Dwi'n eisiau siarad gormod amdano fo, cos na i just spoiler plot y series I gyd. Ond o hwnna'n very good. Diwedd lle. Game bach yn meh. Ond side game ydi o, dim actually mainline game. Ond ar y cyfan, very good. Joio. Dwi'n lyfio'r gyfres anyway. So... O'n i'n mynd i joio anyway. Dwi'n dal yn cweith licio Hawaii. O'n i'n licio Hawaii gymaint yn yr un cynt chwaith. So... Yeah, ideal. Oedd y... Pan nath... Majima cael... memories fan ôl, oedd o'n... Yes, hwnna oedd y Majima dwi'n cofio. Very good game. Os di rhywun yn gwachio hwn a ddim yn gwybod dim byd am y gyfres, paidwch a dechrau fe gem yma. It's a really da di gem yma heb di spoilio at chwaith. Da heb di... Fel am reit yn diwedd na. Mae'r diwedd na ond yn y sens o context sy'n beth da really. Hwn yn good standalone game. Yeah, so dyna fo. Diwedd Pirate Yakuza in Hawaii. Dwi am cymryd rest o Yakuza game. Dwi am cofio beth arall to nesa a dod yn ôl. Dwi ffansi mynd trwy'r gyfres rwan, dwi'n lyfio fo. Dwi chwarae trwy'r gyfres o blaen, ond dwi'n lyfio fo. So, yeah. Os ydych chi'n gwachio fi'n y VODs, diolch yn fawr. Trwy'r hybu fi. Allan, deud i bobl yn rhywun actually neud stwff Cymraeg video games. Cos sy'n neb yn fucking gwachio nhw. Anyway. Ond, yeah. Yna fo chi, tynsa. Bye-bye.